おお。めっちゃ長割りね。うわめっちゃいい匂い。めっちゃいい匂い。これプレゼントだ。ありがとうございます。ご褒美。ヒノキではなかなかできねえしね。ヒノキなかなか手に入らないですからね。しかもこれパン切った場所がまた神社の中に生えてたおお。ヒノキだから皮はちょっとは違うね。だいぶすごいですね。え？ご利益がある。ご利益、これは結構すぐ燃えっから、鍵つ燃やしまってもいいし。